もっとゴジスタをご覧いただきましてありがとうございます。今日はオースライブの延長戦です。天野アナウンサーが今日は大須2丁目の餃子のお店に行っています。天野さんお願いします。はい、お願いします。引き続きこちらは大須2丁目の百郎亭にお邪魔しています。はい、はい、お店の小林さんです。熱い男小林さんとともにこの時間もお伝えします。はい、よろしくお願いします。はい、あの実際にまた今も、はい、餃子を作ってるんですけど、はいはい、本編の方では伝えられなかったこう餃子のこだわりとかこのお店の魅力とかをちょっと聞いていこうかなって思うんですけど、はいはい、あの小林さん、まずこちらの百郎亭の餃子って中は何が入ってるんですか？お肉、豚肉と、ニラと玉ねぎと白菜が入ってます。白菜、はい、結構キャベツとかも多いと思うんですけど、白菜なんですね。そうですね、うんうんうん、白菜が僕もあのやり始めた時ちょっと驚いたんですけど。そうですよね、うん、そしてこうやって水をたっぷり入れて茹でるようにして火を通していくと、はい、これもこの作り方もここまでたっぷり入れるのってなんかあんまないような、ね、はいはい、この工程を踏むことによって皮がもっちりとするので、はい、百郎亭ならではのパクパク食べれてしまうっていう餃子の完成です。なるほど、はい、これってちなみにご自宅とかで真似はしにくいですかね、難しいですか？ただやっぱ餃子はもうある程度完成した状態で発送はしてるので、はい、送ってるので、はい、まあみんな家で好き好きの焼き方で食べてるなっていう印象ですね。なるほど、この百郎亭の餃子をねこうテイクアウトとかもやってるので、はい、皆さんこう買って家で焼いているっていう、はいはい、そうですね、そのパターンもありますし、焼いた餃子をテイクアウトするっていう、はい、なるほどなるほど、はいはいはい、そして、はい、結構茹でるんですよね。どれぐらい時間としてはどれぐらいお店では茹でてます？フライパンの状態にもよるんですけど、大体2分から3分ぐらい、はいはいはい、はい、茹でて、はいはい、このあとまた1回水を出してジューッと今度は音を立てながら焼き目をつけていくっていう、はい、工程なんだそうです。はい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 、あの例えばなんですけど、はい、お店じゃなくてご自宅でできるような、 なんか美味しい餃子を作るコツみたいなのってありますか？うん、どうですかねでも一回蒸すとやっぱ皮にもっちり感は出るかなっていう印象があります、ね、蒸すですね、はい、ポイントは。そうですね、うんうんうん、はい、だそうです。石井さんもぜひしっかりたっぷり蒸す時間作ってみてください、ね、あのてっきりあのお湯を入れてそれがこう飛び切るまで火をかけ続けないといけないと思ってたんですけど、途中で捨てちゃっていいんですね。まあ、でも、まあ、それは百郎亭のやり方ですので、はいはいはい、お家でやるにはちょっと難しいかもしれないですよね、はい、なるほど。ただこちらのお店ではそういうふうにやっている、多分それに合うようにこう生地とかも作ってるんですかね。そうですね、はいはい、お店の手作りの生地です。はいはいはい、全てこう自家製でやっているそうです。ボウルに小麦粉を入れてこねるところからやって、あのアルミ粒子でああいうふうに傾いて、はい、っていうんです。そうなんです。包み手も全部手でやってて、実は今ですね、はい、あの奥のお店の奥の方で先代がこう、はいはい、生地を作っているんですね。全部手作りで こねるところからですか？そうです、うんうん、細かい作業ですよね。で機械でこう薄くするんですかね、うん、そうですね、徐々に薄くして、薄くしてそれをこう型を取って餃子を包む丸い形にしていると。あ、これ一日何枚ぐらいこうさばいてらっしゃるんだろう。あ、1日何枚くらいこれ生地って作ってますか？1000から2000ぐらいです。1000から2000わっ、すごい作業ですね。生地を1000から2000作って、はい、またこうお店に来る人、テイクアウトで買ってかれる人のために本当にたくさんこう毎日包んで焼くという作業をしているということなんですね、はい、そして今実際に焼き上がりました。はい、ちょっとこう小ぶりなんですよね、はいはいはい、拳と比べても拳3つから4つ分くらいだから、1つはそんなに大きくないんですが、それがまあ重たくなくて美味しい秘密かもしれませんね。映像が乱れてしまいました。やってますか？映像が乱れちゃいました。大丈夫です、もう戻ってます。大丈夫です。こちら側のちょっとごめんなさい、責任でした、はい、ありがとうございます。そして今からまた焼いていただいてますかね。はい、ちょっとじゃあ、はい、あの餃子もいいんですけど、お店の餃子のタレについてここからちょっとお話ししていこうと思います、はい、お願いします。はい、あの餃子そのまま食べても十分美味しいんです。もう味がしっかりついているのでタレなくても美味しいんですが、はい、お店のこだわりのこちらラー油です。ラー油、
はい、このラー油、こちらもお店の、はい、自家製で、あの酢醤油とかそうタレにこう混ぜて使うんですね、はいはい、でこのラー油なんと半年寝かせたラー油なんだそうです、これも手間がかかってらっしゃる。そうなんですよ、こうラー油のどうやって作ってるんですかね。まあいろいろごま油と唐辛子と混ぜて半年間バケツに入れて寝かしてるんですけど、はいはい、寝かすことによって変わりますか、はい、味が。やっぱ辛さに深みが出ますね。はあ、深みが出ると。深み、辛いもの苦手な人とかでも、ここのラー油やったら食べれるっていう人が多くて。なるほどなるほど。で実はあのラー油の販売もねお店でしてるそうなんですけど、さっき私取材してたらこうラー油だけ買ってかれる方とかもいて、本当に人気です。ファンがもう、はい、そっちにもいるんですね。皆さん買ってくなって。そうですそうです、ラー油のファンもいるし、餃子のファンもたくさんいると。はい、そうなんです。今また綺麗に焼いてますね。なんか石井さんもし聞きたい、はい、うん、もし何かあったら何でも言ってください。あの小林さんがもともとこちらの大将の方とこう血縁関係ではない中でお店を継いでされているという話、本編で伺ったんですけれども、と、うんうん、いうことはその自分の人生かけていってるっていうことですよね、はい、そこにこうためらいとかなかったんですか。ちょっと聞いてみます。小林さん、はい、あのお店をこう復活させるにあたって、はい、血縁関係とかもなかった小林さんが、はいはい、こう自分の人生をかけてお店を やろう復活させようと思ったのって、そのためらいとかそういった迷いみたいなのはなかったんですか。全くなかったですね。お思い立ったのが1月ぐらいなんですよ。今年の1月、最近ですね。7月にオープンしたら大体半年ぐらいでパッと動いて、はい、っていう。それは大将から話を直接聞いたんですか。いや正直言うと百郎亭お父さんにお話しする前に俺やるわって周りに言ってて、もうその話をする前に聞く前に、はい、もうお店が閉店したっていうのを聞いて、はい、もう俺やるって思ったっていうよりも4年経ってるんですけど、はいはい、閉店してから、今年の1月ぐらいにふとなんかお父さんと飲んでる時に元気ないなっていうのがあったので、餃子を一緒にやったらお父さん元気になるんちゃうかなと思って、お父さんに百郎亭俺にやらせてくださいって言う前に、はい、周りの友達とかには俺百郎亭やるからって言って最後に口説いたっていう。すごい。あちょっとでもその最後に言った時お父さんはどんな反応されてましたか。それがないって喜んでくれたんですよ。あお父さん、そうですよね、そうだったんですね。まあ、多少お酒入ってたっていうのもあるんですけど泣いて喜んでくれたんです、はい。お父さんちょっとこっち向いてくださらないでしょうかね。ちょっと忙しいですね。忙しいですね。今も営業中ですもんね。はい、ちょびっとシャイな。はい、あのそんなね熱い思いの小林さんですよ。あ、そしてまたお水を、はい、お湯もねこうやって出して、最後仕上げジューッと焼き目をつけていくということですね。この段階ってお湯がもうないじゃないですか。焦げついたりしないんですか。ああこうお湯を全部出すと焦げたりしないんですか。何ですか。焦げちゃうことってないんですか。まあ、ないっすね。結構強火ですか。めちゃくちゃ強火っすね。めちゃくちゃ強火ですね。家では内火力ぐらいで。あ、ご自宅にはない、そうですね、はい、火力もやっぱり美味しさのポイントなんですよね。ね、そうですね。あ、そして耳を澄まして聞いてください。ジューという、はい、カリカリカリジューといういい音が聞こえてますよ。聞こえますか。聞こえてるかな。これですね、換気扇の音に負けてないかな。大丈夫、立ってます良かったです。とってもいい音、そしていい香りが本当に漂ってます、ちょっと最後にじゃあタレもつけて、はい、あ、もちろんタレがどこ行ったか。そこに小皿、ごめんなさい、すいませんごめんなさい、すいません、すいません、ありがとうございます、はい、そしてタレがありがとうございます。ちょっと最後焼いていただいてる間にね、さっきあの何もつけずにいただいたの で、ね、タレと、そしてこの半年寝かせたこだわりのラー油をタレに混ぜていただきます、はい。こうあのテレビ愛知はこのお店に近いので、はい、あの閉店する前の店舗にテレビ愛知の社員の方もなんかよく行ってたとか言って、もうみんなこの地元大須の人みんなが愛するお店だったみたいです、はい、
そしてできました。できましたね。あっぱりと手さばきがこう鮮やかですよね、はい、もう半年の修行でやってらっしゃると思えないぐらいのスピード感、ね、本当にそうです、で今日もあの取材中本当にひっきりなしにお客さん来るんですけど、はい、この私たちの取材の対応をしながらお客さんのね、うん、餃子も一つ一つ丁寧に素早く作ってらっしゃるので半年とは思えないですね、間近で見ても。もう何十年もやってらっしゃるみたいな。そうですそうです、この道20年くらいと思っちゃいますいや本当に思っちゃいますじゃああの出来上がった、はい、こちらの餃子ですね、はい、いいな。こちらもちょっと置きますね。こだわりのタレにつけて、はい、熱そうですね。私また結構あの中継本編でだいぶ熱そうでしたもんねそうなんです。よいしょ、しっかりつけて、うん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 、熱うまです。うんでもちょっとすみません、ちょっと待ちましょう、ちょっと待ちましょう、無理はよくない、はい、ちゃんとゆっくり食べてなので十分大丈夫ですから。あ、復活しました。はい本当に美味しいですね。あの皮を多分ああやってお湯に通してるじゃないですか、茹でているからこそ水分も含んでもちもちっとするんですよ。はいはいはい、でもちもちしてて熱々で中からこう白菜とかお肉とか野菜のうまみとか甘みっていうのも感じられますね。そしてやっぱり何といってもこのラー油が辛みだけじゃないんですよ、辛さじゃなくて辛さの奥にうまみっていうのがギュッと詰まってますね。さっきご主人が言ってたの、あ、小林さんが修行をした前のご主人ですね、百郎亭の、はい、創業の時のご主人が言ってたのは、はい、ラー油とか辛いのが苦手な方でも食べられるラー油だっておっしゃってました。だからやっぱ、はい、こう辛みだけじゃなくて旨味とかも感じられるので、はい、辛みだけじゃない、うん、他とは違うラー油っていうのを聞きました、はいはい、だからねとても美味しいですよね。そうですね、わかりました。これからも小林さんには、はい、はい、あ、すいません、お店をね守っていってほしいなと思います。頑張ります。小林さん、ここまでどうもありがとうございました。ありがとうございました。こんな感じで、はい、ありがとうございました。天野さんもありがとうございました。以上、こちらからは以上です、はい、ありがとうございました。はい、ここまでご覧いただきましてありがとうございました。それでは失礼いたします。